はい、どうも皆さんおはようございます。こんにちは、こんばんは、リュウです。さあ本日なんですが、新しくね登場したカオス系のモンスターたち、これ使っていこうかなと思ってまして、いろんなモンスター追加されたんですけども、カオスウィッチとかこの、コアオブカオスとか、あとシェルオブカオスってやつですね、この辺のモンスターを使いたいなと思ってデッキを組んできました。どういうモンスターか、これで強烈な縛りが入るんですよね。これ診断回線の時もやりましたけども、あのね、例えばカオスウィッチなんていうのもやばい縛りがつきましてね、この効果いずれか一つしか使用できないよと、1番2番ね。で発動するターン縛りがつきます。発動するターン自分は光闇属性のシンクロモンスターしかエクストラデッキから特殊召喚ができないと。これはね、要はリンクできない、エクシーズできない、でまあ、あの光闇以外出せないということで、かなり厳しいですこの縛り。まあ、この縛りの中でデッキを作らなければならないということですね。で、効果はまあそこそこ強くて、自分リリースするとトークン出る。で、ぼっち、また手札から除外されると、トークン出る。で、これトークンが、1番のトークンは非チューナーで、で、2番のトークンは、チューナーになってます。で、1番が闇属性のチューナー。で、2番が光属性のチューナーっていう、まあそういう違いがありますね。で、これでトークンを用意して、まあシンクロしていくと。で、シンクロモンスターいっぱい追加されてましてですね、6だったら混沌の魔獣とか、それから8だったら、まあか、混沌の魔人とか、で10にこのカオスアンヒルっていうね、混沌の総力っていうのがバチでバチクソ強いモンスターがいるんですけども、まあビーステッドとかパンク、からの、まあ、カオスルーラーを絡めてね、今日はまあその墓地に光闇とかをいっぱいあの置いて、まあ、除外して戦っていくみたいな感じの構築にしています。で、新規モンスターの解説をしておくと、一応カオスビーストは6のシンクロで、光チューナープラス闇属性っていう、まあ、汎用ではないんですけどね。で、除外されているモンスター回収できるって効果と、除外されているカードが打点がね、1000アップするっていう効果と、あと一応墓地のターンには発動できないけどカオスルーラーみたいな感じで戻ってこれるみたいな効果があります。で、カオスデーモンは、このターンにカードが除外されてると打点が2000アップするっていう効果 と、相手モンスターに全部1回ずつ攻撃できるよっていう効果と、カオスでフィールドから離れると相手によって、カオスデーモン以外のカオスモンスターを特殊ができるよっていう効果が一応ありますという感じですね。だからまあ正直ね、まあ、カオスデーモンはまあそんな強いカードじゃないから、まあ、あのフィニッシャーみたいな感じです。で、カオスビーストも経由地点で、エースモンスターは何かっていうとこれなんですよ、カオスアンヘル。これね、あのまあおいおいいろんな場面で活躍するとは思いますけど、これチューナープラスチューナー以外の光闇属性モンスター1体以上っていう、まあ、条件で作れて10、3500で進行召喚する場合は光闇モンスターをチューナーとして扱えるということで、かなり出しやすいです。はい、光闇のテーマであれば、まあ、闇属性モンスターチューナーとして扱ってなんか闇で出すこともできるし、なんかね10合わせないんだよレベルを、とりあえずだすごい出しやすい。で、特殊召喚に成功したら、1枚カード除外できるっていう効果、これ単位じゃありません、名称指定のだから、まあ、2体出せば2枚除外できるしね。で、2番目の耐性が光属性の、モンスター側にしてると、シンクロモンスターは相手が発動したモンスターの効果を受けないよという効果と、あと闇属性、側にしてると自分のモンスター戦闘で破壊されないよという効果があって、この耐性もそこそこ強いんですよね。まあ、カシワ禁物で魔法トラップめっちゃ受けるんで、アルバゾーンみたいな感じで、なんか普通に無限保養で無効にされたりとか、あのスマッシュアーズ除外されたりとか、まあ、そういうのはあるんですけど、あのドラゴンパンチメントで破壊されたりとかあるんですけど、まあ、そこそこの耐性があるので、一応1番の方がメインに使いながら、まあ、2番の耐性で耐えていくみたいな、まあ、そんな感じのモンスターになります。はい、早速ね、この光闇しか、まあ、光闇シンクロしか出せないという縛りの中で、できること、これを見せていきたい。ちなみにエースモンスターはこれです。やっていきましょう。デュエルスタンバイ。いや、縛りきついなこのデッキ、マジで縛りきついわ。うわ、しかもなんか光属性しかいねえこれ。じゃあどうしよう。これは、フォクシーチューン行くしかないんだよな。フォクシーチューン行くしかなくて、ね、うわ、捨てるのも、うわ、マジそういう感じか。増殖する G は取っときたいんだよな。まあ最悪の時のことを考えてね、ちょっとここは俺には高齢しかできないな。で、セアミン召喚からの効果発動、頼む、通れ通れ、 OK。で、これはもう構成しかないですね。あのね、カープライジングすると、ちなみにあのスルタン縛りが ついてるね。あのね、あいつのカオスウィッチの方が使えないんだよね。いや、なんかそこかな。いや、そうなんですよ。これね、ちょっとね、相性いいように見えて、このカープライジングは融合モンスターじゃないですか、水属性の。しかもだから、あのカオスウィッチのあの効果を発動するターン、なんか光闇しかシンクロ召喚、光闇シンクロモンスターしか出せないみたいな縛りがあるから、あれ使えないんだよね。微妙に噛み合ってないよな、そこが。で、まあ、とりあえずカオスルーラーを出していく。はい、で、ルーラー効果と、まあ
ディアの効果を使って、まあ、そうですね、まあ、とりあえずこれは1回チューナーを蘇らしておく。それで押してでカオスレラ効果1,2,3,4,5。なるほど、カオスイッチかな、ここなんだよね。でここなんですよね、だからそのカオスイッチを除外してもねこれ意味ないんですよ、効果発動ができないんで。いやうぜー、この縛りするターン縛り、もう下ターンの縛りにしてくれ、せめて。まあと言ってても仕方ないんで、まあ、とりあえずルルブレンド福楽院を置きに行くか。福楽院はね、アドバンテージを言ってくれて稼げるし、で除外したやつも乗せるしみたいなところがあって、まあ、結構強いので、まあ、とりあえずルベリオン出す。いや全然これはえかチューナー用意できたのってやばやばい。なんかこれカオスアンヘル短期エンドももう視野に入ってるよこれ弱すぎ弱すぎなんだよ。まあ一応ね使えればこうチューナーにこう出てくるんでめちゃくちゃ強いんですけどね、ウィッチの方がね。ウィッチの方がまあ普通に使えないと無理で、戻してワンドロー入れていく。おっとチューナー来た。おっとあれこれはこれはいけるかもしれないぞ。ワイバーとシャラクで上出そうで、シューティングライザー出して、でシューティングライザーの効果発動、チェーン1、チェーン2でワイバースターの効果、ワイバースターでコラプサーペント持ってくる。 OK、 マグナボート出してもんな。で、シューティングライザー効果発動で、これレベル5を墓地に送るとレベル2になれるんで、これで2チューナーにしておく。でですね、まあこれちょっと1回コアブカオスかな、コアブカオス除外して、でマグナム出して、でマグナムビートセーバー効果発動でエンドフェイズサーチ。カオスルーラー効果も使わないといけない、でコアオブカオスも出さないといけない、で意外と墓地コスト足りない。まあウィッチもういらないわ、もうなんかお前ちょっとどっか行ってろ。でいやでもどっちにしてもなんかコストで使わないといけないかこれ。でカオスルーラー効果発動するっしょ。でこれ闇属性のドラゴン族を残し、あこれこうなんのか。あでもバルドレイクは蘇生したいもんな、まあ、コラプサーペントだな。結構コストしか使っちゃいましたね。まあしょうがねえや。でもこれ相手のね動き封じるためにはねこうするしかないんですよ。なんでかっていう話をしましょうこの後にね。はい、まあアンヘル出したかったんですけど、ちょっとチューナーを使うと相手のターンに史上最強モンスター出さなくなっちゃうんで、これエンドですね。ドルイドサーチ、オッケー。で相手のまあこれ多分、ね、あのクシャトリラがいる場合はフェンリルの特殊召喚があるんで、これ多分ねドロフェに打っちゃっていいんだよな、ガンマ踏むけど普通にそういうこと言ってると。ただ多分ドロフェに打った方がいい、禁煙か。なるほど、打とう、打ちましょう。で禁煙効果発動、なんだろう、楽園とかまあ、ティアラとか、まあ、機嫌が入ってば、うわ、うららか。うらら、うわー、いやー、これ、一回スルーかなー、これ、ティアラメンツかもしんないんで、まあ、撃たれたティアラメンツを除外したいですよね、ハカーナで。一応、ティアラケアした方がよくて、多分、ハカーナと B セットあれば、まあ、ここのドローフェイズでどんだけ手数出せても、あぶねえ、よかったー。アギート送られるやん、やばすぎ。あぶねえ、いやこうマジであぶねえ、これ暴発されたら世界終わったから、ドローフェーズに。いやこれハカーナ温存正解で、ハカーナ確定してアギド除外、あぶねえ、マジであぶねえ、ユラネ打たなくてよかった。これで暴発されないでしょ。はい、でまあこっからよ。でメインフェーズに入って、メインフェーズこれチェーン切んなきゃダメ。ここはこれチェーンしちゃダメ。ちょっとタイミング逃すから。何の話してるか分かりませんよ、ね、皆さん。今から僕は史上最強モンスターを爆誕させますから、いきますよ。闇属性シンクロモンスタープラスチューナーモンスター2体でシンクロ召喚。
孤高の絶対破壊神よ、神域より前より終焉をもたらせ。神宮召喚エンマ竜王レッドデーモンカラビティ。副楽院の効果チェーン1、そしてチェーン2で、レッドデーモンカラミティの効果を発動。レッドデーモンカラミティの効果によって相手はこのターンフィールドで発動する効果を一切発動することができない。うわー最強これがやりたかったんですよね。っていうかこのくらいしないと相手の展開止まりません。はい、光闇縛りついてる中でね、なんかねエースモンスター考えたんですけど、いろいろこいつ出すくらいしかなかったんだよな。レイノオッケーです。で、副楽院の効果発動。副楽院の効果でバルドレイク、まあ、もちろんレイノハートもね効果発動できないので、まあ召喚したところで何もできないと。でスクリーム発動されてるんで、あーメインフェーズ終了前何もできない。はい、何もできないと何もできないと、何にも起きませんでした。はい、殴ったら打点足りてそうですね。まあ裏があるんで一応スクリーンも向こうにはできますけど、まあとりあえず全部ぶん殴りましょう。はいはい、対戦ありがとうございました。楽しいデュエルだったぜ。キングのデュエルはエンターテイメントでなければならない。エンターテイメントって何だったっけ。あー割といけそうな反動してんじゃん。ティアラメンツだったら嬉しいな。まあ、ベースセットがねいっぱいでもないけど、まあそこそこ入ってるんで、まあ一応ティアラメンツ対策にはなってるかなっていう。っていうかあーティアラメンツだったわ普通に。よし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 、いいぞアギド。うわやばい、いやアギドはやばいいやアギドはやばい。じゃあやめよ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 。対面わかんないじゃん。対面ティアラメンツかもしんないじゃん。あえやった、なんかアギド使わないで、アギド使わないで置いてくれたやつこれ。あーラッキーラッキー、危ねえ。いや爆発されてたら普通にやばかったからな。はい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 、レイのいいでしょう。レイの効果、はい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 。でシェイレーン切る、なるほどね。でシェイレーンとレイの効果、まあでもねビーステッド2枚あるんでね、まあ普通に多分なんとかできます。でシェイレーン発動していく、除外して特殊召喚できるので一応シェイレーンがもう採用が結構難しくなる。 OK、 でもクライムあったら普通に回収されるか、うっとうしいな。でレイの効果なんか落とす、でそいつも普通にハーフニスで処理しかないね。あハーフニスでじゃねえや、サロニールで処理しかないね。でマグナム効果で、いやでもこれ一応貫通されるか、これスプリンドで一応貫通されるな。やばい普通に。ああこれ2発じゃ止まんないか。まあまあまあでもビーセット2発で一応ね、多分もう効果使ってるカードがシェイレーンとハーフニス効果使ってるんで、もう多分落とせるカードかメイリューしかないけど、メイリューまだ使ってないもんな。いやちゃんと相手メイリュー最後にしてんの偉いな。いつまでこの環境続くんだよ。いやマジでティアラメンツ環境もいいってもうマジで。ちょもうそろそろさアキトカロス禁止にしませんと使ってない方は思うんですけどね、まあ、使ってる方としてはまだまだいや楽しいよ俺勝てるからってなってるだろうね。やっぱり、ね、動画投稿者としてはやっぱいろんなデッキ使うじゃないですか僕一応。まあプレイングは置いといていろんなデッキ使うので、だからねやっぱりティアラメンツがねめっちゃ強い環境ってね結構ね勝ち試合取れにくいんですよね。なんでかっていうとゴミみたいなデッキで勝てないから絶対に。まあそれはまあ実の時でもそうなんだけど、ゴミデッキとかまあ環境外デッキですごい勝ちにくいのよティアラメンツって。マジで強いからマジで強いからっていう理由でね。はい、まあこれはバルドリックしかないな。サリークがかなりきついっちゃきついんだけど、いやーこれぶん殴ってから考えるやつあるね。なんかまあどうせサリークもあるかもしれないのと、あと普通にその超融合とか捨てられてるかもしれないんで相手だから、なんかあんまり動きたくないんだよね。あんまり動きたくない、まあ、とりあえず1回ルベリオンで、まあ、B セットは2枚ぐらい持ってきといて、でこれ一応2枚 B セットある状態で、あーこれ一体バトルじゃないこれ、まあ、見えてる妨害は吹き飛ばすしかないですね。とりあえずドルイドブルムと、まあ、サロニールを
使って、あと、あーやっぱりね、いやそうあるんすよね、大体あるんですよ、大体ある、大体超融合は伏せられているものだと思ってプレイングしたほうがいい。ガルーダ OK、 いやきちで、サノニール効果発動する、あーまあダッシュに行くしかない、ドルイドブリムかな、ドルイドブリムだね、ドルイドブリム効果発動して、白雪かな、白雪ですね、白雪ですね、白雪はまあ多分、除外してあげた方がいいと思うので、アフクラクイーン張りに行きたかったけどな本当は、まあ、とりあえずドルイドでルベ落として、でドルイドで、まあ、そのまま続行、メタノイズもあんの、やばすぎ、いややばすぎる、やばすぎる、いかれてるわ、いかれてるマジでこのデッキで、メタノイズ裏側、まあ、ハーフにしたら除外するしかないね、ハーフにしたら除外するしかない、まあこれは出てこられると、もうそもそも B ステップが出てこれ、これなくなるんで、ルールから出てくるとね、なんでまあ一応このハウフにするしかなくて、いやこれなんとかんねえかな、でサリークなんでしょまだ、いやーやばいわ、結構踏んだけどね、それでもいや伏せ2枚踏むのにここまでカード使わされるのマジやばすぎるだろ。サリークは OK、 何にも落ちなければいい、一応何も落ちる、何も落ちる、よーし耐えた耐えた耐えた、オッケー耐えた、あぶねー、マジあぶねー、耐えた、あぶねー、いや、まあでも結構除外してるからね、結構除外してるから、まあ落ちる確率ってのは結構下がってると思うんだけど、ああビーステッドだって4枚使ってるからね、もうすでにこの段階でやばすぎ。オッケー、クライムだから、でクライムとあと、墓地にムドラ、あ、じゃあケルドか落ちてるんで、まあ、とりあえずアンケルいきましょう、引かれてやめのチューナー以外でもチューナー扱いにしてアンヘル出していく、ゴーアンヘル効果、そうフィールドのカード除外、そしてワイバーサー効果で、ワイバー効果によってコラップ、よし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 、いけるいけるいける、で、ケルド効果 OK、 いいよ、で墓地のリソース戻されるやつかな、はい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 、なるほどね、まあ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 、いいでしょう、まあ、コラプサーペントは出させないっていうことか、セアミンからいくか、セアミン召喚で効果増、よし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 、これはいけるぞ、で特殊進行か、ただちょっとカラミティとかは、カラミティじゃねえ、アイデアのカラミティとかはちょっと盤面的に無理そうな気がするな、これこうで8シンクロ、いやオメガもあるな、まあオメガもあります、結構ここハンドファンデスするっていう説は結構あります、クライマンで、まあ、オメガの強かったかなこれ、まあいいや、でルーラー効果、いや結構こう何もなかったらもうアンゲルのこの体勢抜くのさえもきついと思うんですよ、相手もうリソースを使った段階で光と闇の素材になっているアンヒルは今何が起きてるかっていうと、シンクロモンスターは相手が発動したモンスターの効果を受けないっていう効果と、だから要はカレードハートとか効かないよっていう効果と、あとあれですね、戦闘で破壊したないモンスターが自分のフィールド上っていう状態なので、さすがに最強と、うわ何もない、やばい、アルベリオン来た、うん、危ない、ルベリオン危ない、ルベリオン来た、でさらにコアオブカオス効果発動して除外ゾーンに置いておく、あこれかな、でこうでビーステッドルベリオン、あーミスった、これあれな、あれ、あれか、出せないか、アンヘル出しに行くか、アンヘル出しに行こう、いいよアンヘル出しに行こう、こっちいいよ、光闇素材アンヘル、ダブルアンヘル、ダブリングアンヘルダブルアンヘルで相手のガルーラ処理、
これどっちのモンスターも光と闇に素材にしてるんで、マジでやばいことってますが。でこれこうして、これ先やっておきましたね。これあのクラクイン先に置いておきにやった説はある。でルベリオンで、これ裏側あの普通にリリースできるんだ、知らなかった。でこうして、はい、でカオステリトリー、いやこれミスったこれ、これマジで先やっておきにやった、これドロー損してるわ普通に。うざうざ、うわゴミ聞いたんだけど、まあ、しょうがないか、まあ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 しょうがないか、エンドやめしかいないのね、今ね光がいないから蘇ってこないと、まあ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 しょうがないでしょう。だったらこれ普通にパンクフォクシーチなんかザルだったの今、ちょ最後の方のプレイングザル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 でしたけど、まあちょっとこれカオスアンヘルの体勢で頑張っていただきたいといったところですね。はいセット、はい、オッケーライダードロー了解。スーパードブプレイでも勝てるっていうの見せてやるからな。どうしよっかな、チューナーいないからこれあれかな、カオスウィッチ召喚リリースか、カオスウィッチ召喚リリースっぽいな。召喚でリリースして、フィールド上にトークンをやめときたよね、トークンを置くよという効果がありまして、でこうしてこうで、こうするとやめ属性のモンスターチューナー化できるんで、アンヘルが出せると、うわアルティメットトリプルアンヘルゴー、どうか発動。アンヘルお前出しすぎだろって、いやアンヘル活躍させていけばバトルフェイジ、アンヘル3枚入れてるデッキ合金以外でなかなかないよね。対戦ありがとうございました。レビオニアとか入れてる場合じゃないかもしれないな、これ。いやちょっとこれさすがにギミック詰め込みすぎな気はしないでもないな。やべファーファレル、やべこれ親顔ムーブか、やべこれ全枚やばいぞ、うわって親顔ムーブだ。さあ4つ素材取り除くと、何か好きなマジックトラップカードを、シンクロコール、やばい、なんか謎のカードさせたんだけど、えこれどういう状態これ、バレルロードサベージドラゴン、それこれ全枚使ってやることか、その盤面もう先行アンケルしろよ、そこまでいったらそんな制圧する必要ある、やべえなんかワンキルされるのかなと思ってウキウキで待ってたんだけど、なんか全然ワンキルしてくれたんだけど、なんかどれどしかもなんかイブリース送りつけられててめっちゃうざいわ、逆にこれ何これどういう状態これ、マジでわからん。シンクロコールで発動される、自分の墓地のモンスター特殊召喚して闇属性ドラゴン族シンクロモンスター出せる、何を X8910 あ 12?は、いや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 、そこまでできるのは絶対先行ワンキルした方が早いだろ、いやこれ本末転倒だって、制圧することが目的になっちゃってんじゃん、いや絶対先行ワンキルした方が早いよ。